ルスの印、ルシになったの。国運の敵、人間の敵。親が死んでセラを守るために、早く大人になりたくて私はライトニングになった。親にもらった名前を捨てれば子供じゃなくなると思ったんだ。何者だ。半分行かれちまってるのはあんたと同じルシだ。息子さんのクリスタルは古風を救った悲劇の英雄として記念碑に。ルシをかくまったら父さんも。バカを言うな。お前の家はここだ。セラはいつだってここにいたんだ。だから俺のことを見守ってくれてた。来年もここで見よう。バカ野郎が。ファルシア、人の願いなんか聞くか。君たちルシが存在するだけで全ての人々が危険にさらされる。君一人の命と国運市民数千万の命を引き換えにできるか。僕が前にできるの。できるできないの問題じゃないです。前だけ見てろ。背中を守る。死骸になるまでどれくらいか印の具合で分かる。矢印が増えてしまいに目玉が現れる。目が完全に開いたら死骸だ。みんながいるから私はきっと乗り越えられる。ごめんね。ごめんなさい。君がスノークか。シドレインズ、この舞台を預かっている。今は一人で逃げてくれ。私が敵を引きつける。待って、ワング。みんな同じだ。同じ苦しみを背負った仲間じゃなかったのか。仲間だから嫌なんです。傷つけるのも傷つけさせるのも。お前たちも見ただろ、ルシの恐怖に駆られた愚民ども。これがあんたの望みだったのか。もはや私はファルシの奴隷だ。撃ってよ。ふざけんな。死にゃ許されるとでも思ってんのか。それがどうすれば。てめえで考えろ。あんたが生きて戦うために誰かの希望を壊したら、その人たちにどうやって償うの。国民なんて滅んでもいい。仲間が死骸になるよりマシだ。また会えるよな。全部終わらせて。